はじめまして、ボビーと申します。今日は現環境でカエルがどれだけ刺さるか試してみたいと思います。ちゃんとカエルが引けましたね。最初のマリガンはできるだけカエルを引いていきます。なんとか勝てましたね。最近はネクロがとても多いので、ネクロに勝てたのはでかいですね。
また勝てましたね。ネクロにはカエルが効きそうですね。今回は3連勝できましたが、ネクロばかりでしたね。次はどんなデッキを使おうかな。やはりカエルは強かったですね。デッキレシピはこの通りです。ぜひぜひ参考にどうぞ。